地球の台風がそよ風に、天王星の狂った気象。天王星の嵐に比べれば、地球の猛烈な台風さえそよ風に過ぎません。驚くべきことに、この極寒の惑星では時速900キロを超える超音速の暴風が絶え間なく吹き荒れ、地球そのものが丸ごと飲み込まれてしまうほど、巨大な暗雲が突如として現れるのです。太陽から遠く離れ、エネルギーが枯渇しているはずの場所で、なぜこれほど破壊的なパワーが生まれるのかは今も宇宙最大のミステリー。マイナス200度の静寂を切り裂くその轟音は、人類が知るどんな嵐よりも冷たく、そして残酷に響き続けています。